セール。下がって。そこや。呪い。そこや。呪い。そこや。呪い。そこをどけ。そこや。呪い。クリア。そこだ。食らい尽くす。そこや。呪い。とどめ。ラファティレイブン。ゴーマを食らうとは、なんともエグいやつじゃのう。すまん、武器があれば力になれたんだが。しょってるでしょ。いや、これは使えん。話すと長くなるんだが。さっきの子は？なんか怖いのがピューっと逃げていったわ。逃げていいわよ、あんたたちも。まだ恩を返していない。受けた恩は返すのが俺の信条だ。逃げるにしてもここがどこか確かめんと。わしらは哀れな遭難者じゃろ。それならこんなものが落ちていたぞ。地図。さっきの子が落としていったのか。どうやらここはノースガンド領らしいな。ノースガンド領、つまり船を修理しないとミッドガンド領にあるオートには行けないってことか。ローグレスにどんな用があるんだ。脱獄してでも行きたいようだよな。ヘプシャレ立ち話はあとじゃ。どこかに温かいスープと心温まる小話はないかの。近くにヘラビーサという町があるはずだ。小話は知らんが、飯も船大工もそこで探せるだろう。ベルベットはさっきの棒と知り合いなのかえ？何やら呼びかけておったら。別に。精霊に知り合いなんていないわ、もう。もう、の。何？何もまぎもないが、あの棒は変わっておったの。確かにな。命令もないのに回復術でゴーマを助けやがった。おまけに羅針盤を盗んでいきよった。大魔師に従う精霊のくせに、我欲のあるやつじゃわ。まあ、こっちもあいつの地図をいただいちまったけどな。いやはや、悪党ばかりじゃな。わし以外は。うん、全くだな。ちょい、そういうボケつぶしが一番の悪じゃよ。そうなのか。脱獄衆がいい気なものね。しかしマギル、お前の話し方は見た目通り妙竹林だな。魔法使いにふさわしい威厳と年輪を感じさせねばならんからの。わしも魅惑のキャラ作りにはなかなか苦労してきたんじゃって。何事も修行ということか。ところで魔法使いと魔女ってどう違うんだ。厳密に言えばいろいろ区分けはあるが、大雑把に言えばニュアンスの違いじゃな。倹約家とケチの違いといえばわかるかや。おお、つまり役に立つやつが魔法使いで役立たずが魔女ってことか。だとすると今のお前は魔女だな。かー、にべもない。というかキャラ作りが役に立っておらん。北国の風が余計にしみるわい。やれやれね。
シャバはいいな。体を自由に動かせる。六郎や、お主は何故囚われておったんじゃ。家のしがらみでいろいろあってな。ふん、のんきに恩返しをしとっていいのかい。借りたものは返す。それが蘭月家の教えなんだよ。なかなかお行儀のいい家族じゃな。長く捕まってたの？3年ほどかな。だから今の世界がどうなってるかはよく知らん。わしもじゃよ。精霊とかいう術を使うやつらがおるとはびっくりじゃ。まじないと呪いは魔女の千倍特許じゃのに、営業妨害も甚だしいわ。お前の捕まった理由って？インチキ魔女じゃってしょっぴかれたんじゃ。身内のひどい裏切りにあっての。聞きたいか？聞くも涙、語るも笑顔の物語。興味ない。困ったにゃー。誰かを助けてくれないかにゃー。また妙なのが出た。喋る猫、化け猫ゴーマか。おお、こやつは猫人じゃ。久しぶりに見たわ。猫人？猫でもゴーマでもないのか。まあな、広い意味で精霊の一種と言っていいような悪いような謎の生き物じゃよ。なるほど、よくわからんやつなのはわかった。にゃ、あなたは猫にスピリッツを持っているにゃ。これのことにゃ。それは監獄島で拾った。それにゃ、それは私たちの魂的なもの。猫人スピリッツ、略して子人ピリッツにゃ。逆に言いにくい。じゃあ猫スピでいいにゃ。3年前の夜、大宴会で盛り上がりすぎて体から抜け出てしまったのにゃ。どうか猫スピを使って仲間をニャルベージしてくださいにゃ。ニャルベージってなんだ。猫人ボックスに封印された猫人を猫スピで解放することにゃ。これがサルベージ、これは犬ベージ、そしてうん、助かったにゃ。これがニャルベージにゃ。その理屈なら猫ベージでしょ。その引っかき、いや、引っかけに気づくとは、やはりただものではないにゃ。お願いにゃ、猫スピは世界中に飛び散って、大勢の猫人が封印されちゃってるのにゃ。どうか、猫スピを集めて、仲間たちを救い出してほしいのにゃ。助ける義理なんてないわ。そこをにゃんとか。猫人は不思議な力を持った一族じゃ。菓子を作るといいことがあるやもしれんぞ。それなりにお礼はしますにゃ。無下にするとたたるとも言うしの。場合によっては呪うにゃ。これも何かの縁だ。旅のついでにやってやろうぜ。ち、あくまでついでよ。
大魔師がいる。まずいの、脱獄の噂はまだ届いとらんかずじゃが。俺たちの風邸では入れてくれそうにないな。さっきごめんなさい、これ盗むつもりじゃなかったけど。羅針盤。いいのか、あやつ大魔師の配下かもしれんぞ。後を追うわよ。食後のデザートか。必要なら。この道を進んでいったはずだ。倉庫。この匂いは塩石じゃな。塩石？別名メルキオナイトとも言う、ノースガンド領だけで取れるレアな鉱物じゃ。硫黄と混ぜれば爆薬に、油と合わせれば燃料になる。物騒なものね。本当なら疑うのは自由じゃよ。あの少年には逃げられたか。とにかく町には入れた。船関係の組合に行ってみよう。これだけの倉庫があるなら、その手の組織が荷や船大工も仕切ってるはずだ。できれば航海士も欲しい。それは激しく進めるぞ。次も漂着で済むとは限らんからの。武器も探そう。そうすれば俺も助立ちできる。だから背中の。いや、それは断る。